疲れ様です。疲れた後はちょっとこれ食べてください。これ旅枕というお菓子です。はい。どうぞ。いただきます。どうぞどうぞ。はい。波乗りお疲れ様です。よかったらこんなお菓子あるんで。はい。はい、旅枕。はい、どうぞ。やっぱ疲れた時は甘いもんですね。甘いもん食べてね。はい。もう一回いけるね。そうそうそう。どうですか。よかったです。
あ、どうぞ。はい。これ旅枕というお菓子なんで。美味しいですか？感想。あ、よかったです。お疲れ様です。